はーい、至近距離から、こんにちは。どうも、皆さん、サバです。ピーということで、今回は、この、ハイフマッピングピーポー、名前忘れちゃったからいいです。はい、あ、思い出した。ボムパルクールっていうね、ハイフマップを今回は、やってみようかなと思います。で、ちょっと、プレイとか、ノーマルモードとか、インポッシブルモードとかさ、ハードモードとかあるんだけどさ、とりあえずこれはね、インポッシブルモードと見せかけて、このプレイってやつを押しましょう。オッケー。おはよう、始まった。え、なにこれ？ワーリング、ネバー、スタンドスティール。え、これ。ずっと言っとけ、なにこれ？プレス2スタートザジャンピング。これ押せばジャンピング。待って、あ、赤文字怖い。待って。あ、始まった。あ、そういう、あ、あ、そういう、爆弾、バス。クソ難しいな、これ。こういうことね、後ろからどんどん爆発が起こっていくって感じかな？多分。とっても難しいやんけっていう。この、また待ってくれないっていう、待ってくれない現象ね。オッケーオッケー。はい、ちょろい。はい、ちょろいでございます。はい、死んだ。はい、次。いや、ちょろいちょろいちょろい。ちょろい、こんなんじゃ、ちょろいちょろい。こんなんじゃ、一度も知らないから、こんなゲーム、ミニゲームだっちゃ。痛くね？いや、ぬるいぬるい。あ、おー、最初からってな、いや。最初からなのはエグくないっていう。最初からなのはエグミン TV っていうか、ヒカキン TV みたいな感じでね、やっていきましょう。これ、行くぞ。次はやるわ。こんなのでやられてたらね、ダメ。あ、行って。スピードが大事。スピー、オッケー。いや、簡単だわ。これ簡単。待って、フレームレートすげえ下がる。すげえフレームレート下がるから。19チャンクとか、広すぎかっていうね。オッケー、じゃあ行きましょう。よし。時間との勝負。あ、やばい。そういうのじゃないんで、本当に。やめて。まだ死にたくない。やばい。いや、紙だ。あ、え？終わった。これが普通のプレイってやつか。じゃあ、このノーマルモードやっていきましょう。あ。え、どういうことこれ？ノーマルモードに変わったみたいだけど。ちょっと、これ、どういうことですかね、これ。これ、ちょっと、待って。一旦ね、連続攻撃がいく。待って。おびき寄せといて、ここから行く。いいね。これかん、あ、じゃあ次、ハードモードで行きましょう。これハードモードは動きが早いのかな、これ。ハードモード動きが早いのかな、これ。おいしょ。はい。あ、なんか、やばそう。いや、簡単よ、これ。これは簡単よ。オッケー。よし、行こう。次。これと次のやつクリアできれば、ハードモードまたクリアという感じ。もう。はい、マンジー。はい、マンジー。オッケー、次。これが最後だな。オッケー、これ。これハードモードクリアしたら自慢できるっしょ、全世界の国民に。あ、自慢できないっす。やばい。これやばい。いれ。さすがにエグい TV。いや。えぐいって。ちょっと、これ上から降ってきてるって感じかな、これ。痛いです。はい。はい、次。インポッシブルモードでやっていきましょう。これは多分クリアできると思うけど、やっていきましょうか。よし。オッケー、行こう。よいしょ。いや。オッケー。え、そこで落ちる。ちょっと待って、設定。自動ジャンプオフにするの忘れてたわ。もう次行きます、これ。オッケー。上からすごい降ってくるじゃん。オッケー、行くよ。よし。はい。早いな、動きが。あー、やばい。とりあえず、この面だけはさ、クリアしておきたい。いや、集中で、集中、マンジだから。いや、動きの、
動きの制限がえぐい。はい、避難。ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってください。オッケー、第一関門クリア。え、次ここか。いや、これは大丈夫だわ。これはいける。早いでございます。え、これいけ、え一発クリアはちょっと見込みあるんじゃねっていうね、将来の。ご視聴ありがとうございました。